こんにちは、エンジャーです。今回のテーマは直流と交流です。直流と交流は電気回路を理解する上では必要不可欠な知識です。今回の動画では直流と交流のそれぞれの特徴と変換方法の概要について解説します。電気回路の基本となる考え方が理解できる内容となっているので、ぜひ最後までご覧ください。では参りましょう。まずは直流の特徴から見ていきましょう。直流は英語でダイレクトカレントと表されることから DC と呼ばれることもあります。直流の特徴としては電気の極性が一定で、かつ時間経過によって振幅が変化しないということが挙げられます。このグラフは横軸が時間、縦軸が電圧、あるいは電流として表されていますが、赤色の線で表される電圧や電流は極性が一定で、かつ振幅が常に同じ値を示していますね。これが直流の特徴です。ではここからは直流の電圧を使っている身近なものを見ていきます。直流の最もイメージしやすいものにバッテリーがあります。最近はモバイルバッテリーが普及したことで生活の中でもより身近な存在となっていますよね。もちろんモバイルバッテリーに限らず、乾電池や自動車用の鉛蓄電池なども直流です。これらの直流電源の用途は、具体例がバッテリーであることからも想像できる通り、電子機器の電源として利用されています。これは多くの電子機器の内部の回路が直流の電圧をもとに動作するためです。電子機器内部の代表的な直流電圧としては 12V や 5V、3.3V などがありますが、こうした直流の電圧をもとにして電子機器は動作しています。では続いて交流の特徴について見ていきましょう。交流は英語でオルタネイティングカレントと表されることから AC とも呼ばれます。そんな交流の電気は時間の経過とともに振幅が変化し、かつ極性の政府がある周期性を持って変化するという特徴を持ちます。この図においては青色の線で表される電圧や電流が時間の経過とともに振幅が連続的に変化し、また正と負の極性が交互に入れ替わっていることがわかりますよね。そんな交流の最もわかりやすいものとしては商用電源があります。商用電源は発電所から家庭のコンセントまで届けられている電気のことです。この商用電源は発電所では数十万ボルト以上の非常に高い交流電圧ですが、変圧所を介して徐々に電圧を下げながら家庭などへ電気を送っています。このように電圧の変換が容易なことが交流の特徴の一つとして挙げられます。ちなみにこの変圧にあたってはトランスが使用されていますが、トランスの原理に関しては以前の動画で解説しているので、よければそちらの動画もチェックしてみてください。交流は商用電源の他にもパワー系の分野ではモーター、通信の分野では電磁波として利用されています。モーターの場合にはいくつか種類がありますが、誘導モーターにおいては交流の電流を流すことでモーターを回転させることができます。また電磁波の場合は交流の中でも周波数の高い高周波の電圧をアンテナに引火することで電磁波を発生させることができ、それによって遠く離れた空間同士でも通信ができるようになっています。このように交流の電気は日常生活における様々な場所で利用されています。では最後に直流と交流の変換を解説して終わりにしたいと思います。直流と交流は相互に変換することができます。それぞれの変換の関係性と具体例は図の通りです。一つずつ順に見ていきましょう。まず直流から直流への変換です。
この直流電圧から別の直流電圧を作り出す回路のことを DC-DC コンバーターと呼びます。デコデコと呼ばれることもあります。この直流から直流の電圧の変換には2通りの方法があります。1つ目がリニア方式と呼ばれるもので、リニアレギュレーターという半導体素子を使って電圧を変換します。この方式は英語でロードロップアウトと表されることから LDO と呼ばれることもあります。このリニア方式の特徴としては回路が簡単でかつノイズが少ないということが挙げられます。一方で短所としては電気を熱として消費することで電圧を下げているため効率は高くありません。そのため消費電力が小さい回路にのみ使用される方式になります。2つ目はスイッチング方式です。スイッチング方式は半導体スイッチを使って電圧を変換する方式です。このスイッチング方式においては電圧を上げることも下げることも可能で、回路構成によっては小高圧の両方に対応させることもできます。モバイルバッテリーを含めて身の回りの直流を使用する多くの電子機器で使用されている変換方式になります。続いて直流から交流の変換です。この直流から交流に変換する回路をインバーターと呼びます。多くの場合、先ほどのスイッチング方式の DC-DC コンバーターと同じく半導体スイッチを使用しており、直流の電圧を細切れにしてそれをローパスフィルターを使って平滑化することで交流を作り出しています。この直流を細切れにする際に出力の振幅に応じてパルス幅を調整する制御方式を PWM 制御と呼びます。この直流から交流の変換の身近な具体例としては、太陽光パネルとパワーコンディショナーの組み合わせがこれに相当します。この例では太陽光パネルで直流の電気を発電し、それをパワーコンディショナーによって商用電源と同じ交流の電気に変換することで、さまざまな電子機器で太陽光で生み出した電気を使用できるようになっています。3つ目は交流から直流の変換です。交流から直流に変換する回路は AC-DC コンバーターと呼ぶか、あるいは AC アダプターと呼ばれることも多いですね。一昔前の大きくて重たい AC アダプターでは、交流の電圧をまずトランスを使って電圧を下げた後にダイオードブリッジで整流してコンデンサーによって平滑化することで直流に変換していました。最近の AC アダプターはかなり小型化されていますが、この理由はスイッチング方式が採用されているからで、商用電源を整流・平滑化した後に半導体スイッチを使用して高速でスイッチングすることで部品サイズが小さくできるようになっています。この手の AC アダプターは小型で軽量という特徴を持ちますが、一方でスイッチングによってかなり大きなノイズが発生するため、ノイズトラブルの温床になっていることもあります。最後は交流から交流の変換方式です。この交流から別の交流に変換する回路もインバーターと呼ばれています。交流から別の交流に変換するには2通りの方法があります。1つは間接変換方式と呼ばれるもので、交流を平滑化して一旦直流にした後に PWM 制御のインバータを使って交流を出力します。この間接変換方式は実用的に交流から交流に変換しているほとんどのアプリケーションで採用されており、具体的な例としては汎用インバータを使ってモーターを駆動する場合がこの方式にあたります。なおこの間接変換方式は任意の電圧・周波数を出力できることから、鉄道の分野では VVVF 方式と呼ばれています。交流から交流の2つ目の方式は直接変換方式です。直接変換方式では交流を直接別の交流に変換することができ、マトリックスコンバーターとも呼ばれています。
ただしこのマトリックスコンバーターに関しては技術的な難易度が高いためか実用的にはそれほど採用されていません。ということで今回のまとめです。今回は直流と交流をテーマにしてそれぞれの特徴と変換方式について解説しました。直流と交流の変換は全ての電子機器で使われていると言っても過言ではないくらい重要な知識になります。個々の変換方式については突き詰めていくと非常に専門的な分野となりますが、少なくともそれぞれの変換方式の名称と特徴ぐらいはきちんと理解しておくと良いかと思います。ということで今回は以上になります。最後までご視聴ありがとうございました。